皆さんこんにちは、ペットでございます。ファミスター DS2009 ね、続きやっていきましょう。11試合目ですね。前回はね、2回コールドという素晴らしい結果でしたけども、あ、そうか、ごめんなさい、ちょっとデッキで先発変えちゃいましょう。あ、ベゾンさんまだか。あ、リーソップさん行きましょうか。あ、OK です、 OK しないでね。あ、セッキーが不調。まだね、ちょっと守れる人がいないんですよね。うん、サードばっかり。向こう、小林さんピッチャー。あ、惜しいね。左中間ど真ん中、うわ、返球早い、危ない危ない。そう、引っ張りたいですね。あ、流してたもんだ。うまい。よしよし、ワンダー使いなんかな。捉えればホームランになる、新井さんな。ああ、敬遠か。ああ、ボールやんこれは。ああ、敬遠やったな、しまったな。まあいいや。ああ、よかった。ああ、戻りきれんかった。あ、好調なのね、リーソップさん。ギャンブルフォーク。よしよし、上々の立ち上がり。あー、あー、これも差し込まれてる。これはいい当たりだけど、うん、野手の守備範囲。インサイドズバッとで、フォーク。うん、いいですね、まだノーヒット。あ、アウトか。ポテン。さあ、不調だけど、うん、おお、落ちた。
さあ、新井さん、ホームラン欲しいね。う、左中間。ああ、アウトか。ああ、またボール。これはおお、ライトゴロかと思った。おお、びっくりするねこれ。さあ初球、落ちる。5点目が入りました。これも落ちる。あー、打ち上げた。あー、5点追加しましたね。あー、吉村さんね、この人もそう、パワー A ですもんね。で、阪神にいた野口さんね。外へズバッと、ああ、カットされて、またフォーク。お、引っ張ったけど、あははは、いい当たりになっちゃった。これはヒットになる。あ、でもツーベースは難しいね。すんごいとこ飛んでんだ、めっちゃ速かった。ああ、でやでやで、ピッチャーゴロゲッツ。完全にバットの先っちょでしたね。フォークね。おお、見逃された。え、村さんもう中1本ってんのすごいな。今見たら。まだだって開幕して11試合目でしょ。1試合に1本打ってるペースなのもんね。ああ、フォークか。よし、抜ける。あ、ピッチャー変えてきましたね。あ、これもヒット。ああ、よかった。ああ、打ち上げた打ち上げた打ち上げた。ああ、これはしょうがない。ちょっとインサイドに入れたわ。で、ギャンブルフォーク。
さすがやね、校長だけあってフォークがよく、ああジャンプすればよかった。あ、いかんね、曲がないようになってきたな。救われるな。おお、落ちない。あー、2安打10三振か、素晴らしい。いやー、これは打ち損ねた。あ、ボールやな。あ、ホームラン欲しいね。おい、あー惜しい。あ、捕らえた。うん、追加点ならず。あ、ピッチャー変えないな。っていうか、リーソップさん疲れてる？あ、疲れてるわ。落ちなくなった。曲がらなくなった。さあ、この回までですね。ああ、いい当たり。さあ、代打誰行きましょう。あ、坂さん校長。さあ、連続安打。あー、ダブられた。リリーフは、あー、不調かいな。のみさんでいきましょう。あ、行かれた。12号。フォーク落ちなかったね。吉村さんも持ってかれる可能性あるね。危ない危ない。いい当たり。あー、抜けた。おお、思わぬ方向に打球いったね。さあ、ヒヤン。
し2点返しましたね。おお、フォーク。ああ。詰まらされた、完全に。ああ、やっちゃった。いい当たり入った。まだワンアウト。ああフォークまだ落ちんねえ。代打行きましょう。誰が一番マシかな。バルちゃん行こうか。あー、アウトか。あ、小山田さんね。あ、危ない危ない。よしよし。大和さんも走らせよう。さあ、新井さん6打席目。ああ、これは、ま、野手の守備範囲。さあ、締めれば勝ちなんでね。もうもちろん球児さんいきます。あ、代打ですね。佐伯さんか。ああ、くそ。はい、ゲームセット。いやー、よう打ったけど、村さんのホームランだけ余計やったね。うん、いい感じでしたね。監督レベル上がる。あー、上がったー。はい。はい、ということで、2戦目も、解消しましたね。次は12試合目ですね。ベイスターズの3回戦になりますね。またお楽しみにしておいてください。では、ご視聴ありがとうございました。さよなら。